先輩、デプロイしたのに画面が変わりません。ブラウザのキャッシュクリアしといて。これ、おまじないだから。お、治った。謎のエラーでエンジン X がインストールできない。SE Linux 無効化しといて。おまじない SE Linux イコールディセイブルと。治った。おまじないってすごい。DNS 疎通で不具合です。DNS キャッシュクリアだ。おまじない IP コンフィグフラッシュ DNS。はい、治った。IP コンフィグフラッシュ DNS EC2 インスタンスの挙動がおかしいです。再起動のおまじないシャットダウン-Rナウ。はい、おまじないパワーすげえ。シャットダウン-Rナウ。SSH で謎の権限エラーです。秘密鍵の権限変更コマンドのおまじない CHMOD777 CHMOD777。ハードのリプレイス後に疎通つながりません。アップクリアセキュリティグループで疎通できません。すべてのトラフィック全許可